皆様こんにちは。山口県警察音楽隊です。本日はこちらイオンタウン甲府において警察官採用募集広報イベントを開催させていただいております。ここからはお時間の許す限り私たち警察音楽隊の演奏で心和む楽しいひとときをお過ごしください。なお本日はお天気にも恵まれ非常に暑くなっております。で皆様水分補給などをしながら熱中症などには十分注意してお楽しみください。それでは早速演奏に入りましょう。最初の曲は1966年に女性コーラスグループスプリームスが発表し、その後イギリスのロックバンドジェネシスのメンバーフィル・コリンズがカバーして大ヒットしました恋は焦らずをお送りします。日本では CM ソングとしても使われ、軽快でノリのいい時代を感じさせない楽しい作品です。それではお聴きください。恋は焦らず。指揮は山口県警察音楽隊学長田中秀明です。
ました。皆様手拍子ありがとうございました。さて本日は高齢の方、お子様連れの方の優先席を設けております。どうぞ遠慮なくご使用ください。そして皆様 のご協力をよろしくお願いいたします。そして他席にいらっしゃるお客様、お席が空いておりますので、どうぞ遠慮なく座って楽しんでください。よろしくお願いいたします。それでは次にお送りします曲は、石川県能登半島が舞台の2015年度前期 NHK 連続テレビ小説マレの主題歌、マレ空をお聴きいただきます。この曲は主演を務めた女優の土屋太鳳さんが作詞を担当した合唱曲で、人とのつながりをテーマにした温かく前向きな歌詞と躍動感あふれるメロディーが、今年1月に発生した能登半島地震の被災者への応援ソングとなり、さらには被災地復興のメロディーとしても注目されています。私たちも一日も早い復興を演奏したいと思います。マレ空お聴きください。115万キロのフィルム。